1月23日土曜日の全国のお天気をウェザーニュースキャスターの内田有紀がお伝えします。まずは9時の予想天気図からご覧ください。西東日本はこちらの前線の影響を受けて雨が降りやすくなります。前線から遠い北日本では高気圧に覆われて穏やかな天気となりそうです。では天気の分布を見ていきましょう。流れを見ていくと6時から進めていきましょう。北日本はオレンジの晴れというところが多くなっていますが、西東日本は曇り、そして西のエリアから雨のエリア広がっていきそうです。東日本では内陸では白の雪というところがあります。午後になると西東日本かなり雨や雪の範囲も増えていく予想となっております。また関東ですね、18時頃から進めて見ていきますと、内陸では雪、そして平野部などでも雪が降ることがありそうです。みぞれということで雪まじになる可能性がありますので、路面状況の変化などにはお気をつけください。では各地のお天気を改めてアイコンで見ていきましょう。前線の影響を受けて東日本から西日本ではすっきりしないお天気となりそうです。外出される際には雨具があると安心です。ところによっては風が強まる恐れもあります。横殴りの降り方にご注意ください。一方で北日本は広く日差しが届き穏やかな天気となります。札幌や旭川、稚内などでは雲が広がって雪が舞うことがありますが、積もる心配などはなさそうです。さあそして気温を見ていきますと、北日本日差しが届いても前日より気温が低くなるところが多いです。引き続き万全の防寒が欠かせません。東日本、西日本などではですね、気温、雨の割には上がっていきそうです。ただですね、やはり朝と晩は冷えますので、服装で上手に調節していきましょう。以上、全国のお天気を確認していきました。